ます。ご注意ください。ガイドご乗車ありがとうございます。このバスは昭和大学、宇都宮短期大学、長崎経由鹿沼営業所行きでございます。恐れ入りますが、車内でのおタバコと危険物の持ち込みはご遠慮願います。途中お降りの方はブザーでお知らせ願います。次は上河原でございます。バスカードを2人以上でご利用のとき、お子様や割引運賃適用の方はカードを入れる前に乗務員にお申し出ください。
車いたします。ご注意ください。This is one. 注意ください。ご注意ください。次は電話帳でございます。
談ください。安全運転には十分心がけておりますが、やむを得ず急停車する場合もありますので、走行中は座席の移動をしないようお気をつけください。
は羽黒下でございます。バスカードは車内でも発売いたしておりますからご利用ください。次止まります。お降りの際、足元にご注意願います。
次は長久保入り口、長久保入り口でございます。安全運転には十分心がけておりますが、予防で急停車する場合もありますので、走行中は一石の情報をしないようご協力ください。電車ステッカーをお立ちください。
てからお立ちください。足元には十分ご注意くださるようお願いいたします。運賃は運賃箱に直接お入れください。整理券は見やすいようはっきりお見せください。整理券は折ったり丸めたりしないようお願いいたします。
次はうどころでございます。発車いたします。ご注意ください。次は上田橋でございます。は中橋でございます。
は鳥居戸町でございます。東武新鹿沼駅へおいでの方はこちらでお降りください。